西よけ川は、大阪府を流れる大和川水系の一級河川。流域の途中にある、佐山池より、上流は、天の川とも呼ばれている。大阪府河内長野市天野町の天の山山中に、源を発し北流。大阪狭山市の佐山池に流れ込み、堺市東区、三原区、松原市を通り、堺市北区で大和川と合流する。かつて、 大和川の付け替え前は、現在の松原市付近からそのまま北上し、テント川として流れ、平野川に合流し、大阪城の北側で大川に注いでいた。現在の流路は、松原市の高木橋付近で西へ流路を変えて、堺市に入り、大和川と並行し、JR 線方駅の西で大和川に合流している。付け替え後の大和川の水位が高く、 かつての流路付近では合流させることができなかったため、西条川も大和川と並行して整流させ、水位が同じになる、先行付近まで導き合流させた。なお、2008年からは、阪神高速6号大和川先行時のため、西除川放水路との分岐から、下流部分が一時的に埋め立てられ、大和川には西除川放水路経由で合流している。 工事終了後は、常磐町付近は、浸水空間として整備され、流路が復活する予定である。ありがとうございます。